PC アシストの大輝です。ハードディスクからカチカチカラカラ異音がする。そんな時どうする？まずすぐに電源を切ってください。そのまま動かすと中のデータが完全に壊れる恐れがあります。異音がするハードディスクは物理的な故障の可能性が高いです。特にカチカチギーギーという音は危険信号。この状態で復旧ソフトを使うのは NG です。症状を悪化させるだけなので注意してください。大切なデータが入っているならすぐに専門業者に相談してください。早めの判断が復旧率を大きく左右します。それじゃあデータを大事にしてね。またね。